爽やかにヤバい発言。決勝点のシーンについて、ここしかないなと思ってできるだけ引きつけて、本当は、ま、点取った、ソルロット選手の方が足早いんで、あそこに出して、と思ったんですけど、多分彼の動き的にあれ、オフサイドになるなと思ったんで貯めるだけ貯めて、ま、あとはスビメンディ選手を信じて、ワンタッチで出してくれたらなと思ったら、本当に狙い通りのすごい、スルーパスを出してくれたんで、その瞬間に、もう入ったなと思いましたね。残り今日勝てたのは、一番でかいですし、残り3試合で勝ち点5差っていうのは理想の形だと思うので、ま、次の試合も全力で、ま、相手を叩き潰すつもりで、ここまで来たらもうさすがにチャンピオンズリーグ取りたいなと思うので、頑張ります。爽やかに叩き潰す W、確かにゴラッソで叩き潰したな。つかやっぱりオフサイド系にしてたんだね、タケって。あんな時でもちゃんといろいろ見て考えてるのほんとすごい。あの状況で冷静にそこまで見れるのすげえな。3人引き連れての状況だからな。マジで化け物。さっきまでゴールなかなかできなくて、ゴール前で冷静さが足りないとか言う人もいたけど、後からインタビュー聞くとシュートの時も結構こんな風にあれこれ考えてるんだよね。タケの脳内だけ加速装置音になってそう。トヘイが、久保の子の動きはすごい、相手全員が本当にうまく、騙されて、スルロットがフリーになったと、絶賛してた。0.25 倍速で、見たら、1回目セルロに出せそうなタイミングでは、相手がセルロについていってる。事態中に向けて、セルロに出せそうなタイミングの時は、相手がセルロをうのやめて、一瞬オフサイドかけようとしてる、感じだな。こんな明晰に、プレイ内容語れるなんて頼もしいな。恐ろしいな。久保、やっぱり全部計算通りだったのか。久保の想定通りのプレイしてくる、スリメンもすごいけど、こりゃとんでもない選手になってるな、マジで。間に合ってよかった。勝ったね、購入おめでとう。今季のユニはきっと後から振り返っても別格に愛惜しくなると思う。恐れ入った、素晴らしい。久保とスペースやポジショニング、タイミングの意図が合う、選手が受けてならパスは合うんだよね。顔上げてる時は本当にオフサイドなんだな。一瞬だけだったけど、スビメンデイもすごいよな。やはり久保、シルバにスビメンデイはソシエダの中でも別次元。代表戦楽しみだな。ご視聴ありがとうございました。毎日更新を頑張るので、チャンネル登録だけよろしくお願いします。